速稼塾の久保でございます。今回はね、非常にショッキングなニュースでございました。これ見てください。マイプロテインっていうブランドのプロテインシリーズなんですけども、私もねこれ2ヶ月前から大量購入するようにしてるんですよ。いやー、個人輸入という括りですけども、結構ね安くてね、たくさん買えるんで、でね、あのプロテインの味がいいんですよ。種類もありますしね、気に入った味が必ず見つかるんですよ。だからね、私すごく好き好んで買っているんですけども、ただね、ショックなニュースっていうのが、このプロテイン、これではないんですけども、バージョンのプロテインをある方が開けたところ、なんかね、派手に虫が湧いてて、うよいよ動いていたというところを動画で撮って拡散してるんですよ。いや、今後ね、私にマイプロテインの商品買いたくないですね、正直言って。まあ、今のプロテインがなくなったら、まあ追加注文しないでしょう。だってね、これが輸送の段階で入ったっていうんですよ、虫が。でもどこから入るんですか、これ。だから、あの、私が聞いたところ、ある程度の虫とかが入ってるけども、ある程度だったら、まあね、あの、OK 出して、食品として出してるみたいなんですよ、 FDA かなんかが。その基準に従ってるのかどうか分かりませんけども、ある程度そういうものが入ってるみたいな感じで、はっきり言ってね、そんなこと言ってのけるなんて、そういう決まりがあったにしても日本のブランドじゃ考えられないですね。ということなんで、今後はちょっと値段を張っても安心してね、取り入れたいんで、そうですね、日本のブランドにやっぱり切り替えていきますね。信用って大事ですね。まあプロテイン、マイプロテインのブランドは安くて、ね、いいんですけどもね、ファンも多いですしね、ちょっと気持ち悪いですね。まあ、食べて害がないといっても、昆虫を、なんかね、ぐにゃぐにゃってやつをね、食べる気にはちょっとなんないさ、さすがに。まあこれは私の思い込みなんで、そんなこと言ったら、豚肉や牛肉焼いてるとは言ってもなんかいろいろ入ってんじゃないのって言われたら、まあ確かにそうなんですけども、いやープロテインね、これをちょっとね、食べる気にはなんないですね。皆さんどうですかね、プロテインどこの選ばれてます？サバスですかね。やっぱり私はね、まあ、プロテインのバー関係はちょっとしばらく遠慮したいかなと、この先入観が去るまでは。いやなかなか、はい、すいません。プロテイン、マイプロテイン、マイプロテインは今回大きなダメージじゃないですかね。私もちょっとマイプロテインだけは今回の今後の購入リストから外れると思います。シェイカーはね、使わせてもらいますけどもね。それでは。